ユグドラシルの完成は間近。一刻も早くオーディンを倒さねば。だが周りの幻影たちが厄介だ。このままではオーディンに近づけん。雪村たちはオーディンを目の前にして敵に阻まれているようじゃね。幻影はあの辺りから湧いているようだ。我らで幻影の元を立ち趙雲たちを援護するぞ。道は開かれた。皆私に続け。神明落とし敵を止める。なんと結界で行く手を阻まれているか。術者を撃ち道を開くのだ。どうやら幻の将を増やしておるのはあの怪物のようじゃね。あの怪物を全て倒せば幻影も消えるか。ならば葬るまでよ。逃がしませんわね。うひゃー、幻影どもがうようよしとる。歪みが進んどる証拠かの。しかも怪物たちまで我を失い暴れている。まず付近の敵を抑え込まねば。オーディンに近づくにはゼウスの力がいる。そして倒すには腕輪の力が欠かせん。かの者たちが役目を果たせるよう幻影を片付けねばな。幻影の数が減ってきたよ。ああ、人間たちが頑張ってくれているのだろう。大したやつじゃ。お前さんの力頼りにしとるで。ここは私が止めてみせよう。そんじゃ進んじゃおうかね。逃がしませんわね。さすがの働き。お主が味方でよかったわ。幻だと分かっていても仲間を撃つのは辛いものだ。やったぜ。趙雲殿もそうですか。私もつい切っ先が鈍ります。拙者は直孔明。腕に覚えあらば湧いて願う。あの堂々とした戦ぶりに甘えたいな。あ、私ごときがすみません。もはや足踏みする理由もない。前へ出るぞ。逃がしませんわね。行くのかしら。何？幻影が一気に消えた。これでもう我らの行く手を阻むものはない。雪村殿、今のうちにユグドラシルのもとへ。待て、この先には結界が張られている。術者を探し倒さねば先には進めんぞ。急がねば術がなってしまいます。ここは手分けして術者を探しましょう。ますます歪みが広がっている。急ぎ探し出さねば。さて出番かね。わしは向こうを探す。かっこいいとこ見せちゃうよ。わしはあちらへ向かおう。そんならわしは向こうを探したるわ。抑えきれませんわ。術者は一人ではないか。全て打たねば結界は解けんな。逃がしませんわね。いい筋肉をお持ちなんですね。ずっと見ていたいくらいです。オーディンはユグドラシルの力で守られている。だがそこへ至る道がない。ユグドラシルに介入する隙があればよい。逃がしませんわね。しまった。さすがです。あなたならばと思っておりました。楽しんでみませんか。分かったぜ。欲しい。オーディン待ってよ。貴様を倒し俺が最強だと証明してやる。ここ
はうまくいっています。残りの術者も倒しましょう。抑えきれませんわ。人間はまだ諦めていないのか。抑えきれませんわ。ここまで圧倒的な力を見せつけられながら、なぜ抑えきれませんわ。彼らならそうだろう。抑えきれませんわ。私が見てきた人間たちならきっと。結界が消えた。行けるところまでユグドラシルに近づくぞ。行け。人間の手でこの物語を終わらせるのだ。ロキ、貴様、自分のしたことが分かっているのか。私にも正直わからないが、彼らの命をここで散らせるのは惜しい。人間謎にほだされるか。ならば奴らと戦わせてくれよ。嫌というほどな。この私を裏切ってただで死ねると思うな。死してなお私のために戦うのだ。何を。バカ、この私が